台風12号、アジア名、タラスが日本の中央部を襲い、豪雨と暴風をもたらしたため、地元メディアによると、数万世帯が停電に見舞われた。また、この台風による死者2名が報告された。台風の中心部の風速は約時速 65km、ピーク時の突風は約時速 90km を記録したと日本の気象庁は伝えている。